よろしく頼むぞ。よろしく頼む。よろしく頼むぞ。目指すんはここやな。中央に向かうぜ。少し付き合ってやるか。了解。全部任しとき。中央にくれ。後で後悔させたる。我が刃、我が心に一点の曇りなす。ほいほい、当てたるで。拠点を破壊しました。感謝感激や。感謝感激や。敵軍切問に開門しました。ほら、おっと、私がよっ、そうい、これよっ、援護してくれよ。行くがよい。目標はここだな。申し訳ねえ。おっと、私がそう揺らめく血揺らめく血目指すはここやな。了解。これよっ、そうい、注意しろよ。了解や。これせい、おっと、私がそうい、ほら、行くがよい。大物はかかるかな。音と練り上げた気を受け、知られ。限界を超えて揺らめく月揺らめく満ちあなたが王子様です。ワンダースキルいくで。力こそパワー。ここ注意しや。いくらもの限界を超えて本気を出させてもらうのが解き放ちます。ここ注意しや。この森注意や。ここ注意しや。この森注意や。援護してくれよ。敵軍の拠点を破壊しました。ここ注意しや。ここ注意しや。敵軍切断門開門しました。ここ注意しや。いくらもの限界を超えてそう鬼をも超えし我が力、その目に焼き付けよう。目標はここだな。揺らめく満ち音と練り上げた気を受け、知られ。こいつらくたばれ。大物はかかるかな。目的地はここだ。
の拠点が破壊されました。行け。了解。自分刹那に開門しました。つまらねえ奴らだな。ほんまにごめんな。ここ注意しや。防衛しようか。音と練り上げた気を受け死なれ。横島の君が嫌いな俺ではない。来い。目標はここだな。よし来た。目標はここだな。感謝感激やわ。限界を超えてほんまにごめんな。全部私がここ注意しよう。この森注意や。揺らめく月の不滅しそうい。目的地はここだ。聞くもまた平行に。了解。鋼のごとき傑作を見せよう。やってもうた。音と練り上げた気を受け目標全部私が終わらせる。音と練り上げた気を受け死なれ。よし来た。自分の拠点が破壊されました。自軍刹那に開門しました。拠点がワイヤーだね。目標は限界を超えてよし来た。任せとき。目指すんはここやな。君に当てられる俺ではない。ここを守るぜ。ここを守るぜ。目指すんはここやな。敵軍の拠点を破壊しました。かたじけなし。申し訳ねえ。こいつは感謝か感謝感激やわ。